から2泊3日で夫がいないので不安で少し暑くて食欲もいまいちなので、サーモンとなんだか口どけの良さそうなお肉をキノコとレンチンしポン酢でいただきました。お肉はイベなんとかって書いてありました。急いでたのでよくわかりませんが飲み込みやすかったです。明日は国産の牛、よくわからないですが焼いてみようと思います。ああ不安だ。それは不安で仕方ないですよね。私も今日は夫が遅くなるとのことで心配で、食欲がないため喉越しがいい酒の白子をポン酢で食べながらなんとかという黒木なんとかという25度の飲み物を炭酸で割ってお腹を満たしてみようと思います。食欲ないから少しでもお腹が膨れるように500のグラスで2杯は飲まないと思っております。生のハムであるらしいんです。食べて大丈夫なものかわかりませんが、消毒用にブドウから取れるアルコールも一緒に飲んでおいた方がいいそうです。甘いものがお好きでしたら喉越しの良いハーゲンなんとかやレディーなんたらといったアイスも飲み込みやすいかもしれません。それと茶色い口どけのいいチョコとかもね。食べれなくて栄養失調になったらいけませんから。ああ心配。口どけのいいカカオありました。教えていただきありがとうございます。あとはよくわからない金味炭酸で割って飲んでみました。今やっと4杯くらいです。忙しい。明日も買い物して家帰って鍵かけてシャッター閉めてまた不安を解消しないとなので、では。